ねえマリサー、おいおい、暗い顔してどうしたんだ。私映画を見たんだけど悲しくて。どんな映画を見たんだ。捕虜代替ストラフバットっていうの。これまたマニアックなのを見てんだぜ。気になったんだけど捕虜になったソ連兵はどうなったの。ドイツ軍捕虜となったソビエト将兵の扱いについて解説するんだぜ。教えて、教えて。第二次世界大戦中の1941年6月22日に、ドイツ軍はソビエト領土に侵攻を開始する。これがバルバロッサ作戦だ。ソ連も準備をしていたんだよね。ソ連国内でもドイツ侵攻を危惧する意見は多数あったが、指導者であるスターリンは独ソ不可侵条約の有効性を信じており、挑発行為となるとして部隊の移動や前線への警告も行わなかった。この結果、ソ連軍は奇襲攻撃を受ける形となり、有効な反撃や作戦は行われず、包囲、壊滅する部隊が大量発生したんだ。また、包囲されたソ連部隊も、通常では考えられないような粘り強い抵抗を行う部隊も多かった。映画になるほどの激しい抵抗を行ったブレスト要塞とかもあるものね。でもなぜそこまで徹底抗戦を行った兵士が多かったの？もちろん愛国心から徹底抗戦を行った人々もいるし、貶めるつもりはないが、大粛清の影響もあり降伏しなかった将兵の割合も多かったんだ。ソビエトによる大粛清として解説もしているので見てもらえると嬉しいんだぜ。露骨な宣伝お疲れ様。ソビエト赤軍の徹底抗戦は凄まじく、ドイツが今まで戦ったフランス軍やイギリス軍と比べても異常だった。それでもバルバロッサ作戦が終了するまでに、ソ連軍は戦死者80万、捕虜300万人という大損害を被ったんだ。この後も独ソ戦は激しさを増して、終戦までにドイツ軍の捕虜となった、ソビエト将兵は550万人にも上ったんだ。数が凄すぎてイメージができないわね。この人たちはどんな扱いを受けたの？ソ連侵攻計画では、これらの大量のソ連人を扱うか、事前に計画が定められていた、ヒトラーの東方生存権構想があり、スラブ人やユダヤ人といった民族は絶滅か労働奴隷とし、その土地にはドイツ人が入植するという計画だ。え？なんて恐ろしい計画なの？この計画に基づいてソビエト将兵の処遇は進められた。降伏したソ連捕虜が即座に射殺される事態が多発した。どうして無抵抗の捕虜なのに、コンミッサール司令というのが、バルバロッサ作戦開始直前に発令されたんだ。政治将校や共産党員は軍人ではないから、通常捕虜と隔離し、その場で処分しろという命令だった。明らかに国際法違反の命令だが、実行された。そしてこの命令は拡大解釈されて、対象者以外も多数の捕虜が射殺されることとなった。こいつは共産党員だと決めつけて、射殺する免罪符として使われたのね。その場での射殺を免れた捕虜は、ロシア人専用収容所というところに送られることとなった。前線から収容所までの行進や家畜用列車に詰め込まれた捕虜たちは、水も食料も与えられず、あまりの過密収容でたったまま、場合によっては数週間も移送されたために多くが死亡した。なんとか生きて収容所についても平原に、鉄条網を張って監視塔を設置しただけで何もない。そこに前線からどんどん送られてくる捕虜詰め込んだ。何もないって屋根も寝床もないの？屋根どころかトイレもなく、人数が多すぎて座ることもままならない収容所も多数あったんだ。こんな環境で何ヶ月も過ごしたら、衛生環境も壮絶を極め、糞尿は垂れ流し、死体すら放置されこの世の地獄と化した。食事もひどく、鉄条網の外からドイツ兵がパンやスープを与えたが、内容は腐って黒くなったジャガイモが一つ食べられれば幸運。おがくずや飼料が混ぜられたパン 100g、塩だけのスープを与える収容所など悲惨なメニューだった。塩だけのスープってただしお水じゃない？これらの悲惨な食事で全員が栄養失調に陥った。不衛生な環境からチフスや結核などの感染症が流行し、死者を増やした。そして、空いた場所にまた捕虜が詰め込まれるのね。ドイツ警備兵からの暴行や銃撃も日常化しており、多くの人々がその犠牲となったんだ。でも、これだけの捕虜を養うことがドイツには不可能なのよね。そもそもドイツ軍は550万という大量のソ連捕虜を、養うことは不可能だったし、その意欲もなかった。
さっきの東方生存権構想を見る限りそうよね。現実問題として全員に物資を届けるのは無理だろう。膨大な物量を誇るアメリカ軍でもルール包囲戦で、ドイツ軍33万人を捕虜とした際には、平原に収容所を作り、後に改善されるまでに、多数の餓死者や感染症の流行を発生させている。だが、ドイツが行ったソ連捕虜兵の処遇は赤十字社による支援を断り、心ある地元住民が捕虜に食料を差し入れを行った場合は逮捕、処分している、組織的に捕虜死に向かわせる政策を行った点が異常だった。餓死が常に隣り合わせとなった捕虜たちは、草、木の皮や根など収容所内になるものは何でも食べ、最後には死体を食べるカニバリズムが日常化することとなった。これが毒素戦が絶滅戦争と言われるゆえんなのね。毒素戦は数ヶ月で完了する予定だったが、思わぬソ連軍の激しい抵抗から戦闘は長引き冬を迎えた。冬季の防寒装備を持たないドイツ兵は必死で防寒具を探した。中にはカチカチに凍結したソ連兵遺体からの足を切断し、火で炙って解凍して防寒ブーツを獲得したほどだ。そこまでしないといけないほどロシアの冬は厳しいのね。そんな彼らが捕虜のコートやブーツなどを見逃すわずもなく、奪った。ただでさえ悲惨な環境の捕虜は被服すら取り上げられ投資も死因に加わった。極寒のロシアで服すら取り上げられたらそれはね、毒素戦が長期化し、捕虜の活用が1942年に許可され移送が始まった。この時点で60万以上の捕虜が栄養失調、感染症、処刑により死亡している。でも、これでやっとまともな生活を送ることができるのね。捕虜は解放でも改善でもなく、活用されることになっただけなんだぜ。活用が決定し、強制収容所やドイツ占領地の各企業へと送られたりしたんだ。彼らはどうなってしまうの？まずは、強制収容所に送られたソビエト捕虜を見ていこう。様々な強制収容所に送られた捕虜は、死ぬまで食事を与えず、観察する飢餓実験の被験者となったり、ダムダム団の威力を試す的とされた。なんてひどい。有名なアウシュイッツ強制収容所に送られたソ連捕虜約1万5000名は、新型毒ガスのキクロン B 被験者として殺害されたものや過酷な強制労働や環境により、最後の点呼でソ連捕虜は92名しか生き残っていなかった。生き残る難しさ。マウトハウゼン強制収容所では殺害した捕虜の血により川が赤く染まり、地元住民が抗議に向かうほどだった。人道的に問題があるという抗議、川が汚染され飲料水や畑に使えないという抗議だそうだ。強制収容所に送られたソビエト捕虜は約200万が虐殺されている。こんな想像を超えた惨状が、ダッハウ、グロース、ローゼン、ヘウムノと各地で起こった。ここまでひどいと反乱を起こしたりしなかったの。捕虜たちは栄養失調と度重なる暴行で極度に従順になっていたが、ソビボル強制収容所ではユダヤ人として収容されていたペチェルスキー赤軍中尉が、他の捕虜やユダヤ囚人と協力して、反乱を起こし、300人が逃亡している。その後徹底的な捜索が行われて、生きて終戦を迎えられたのは50名ほどだったんだ。ペチェルスキーはパルチザンと合流し、ドイツ軍相手にゲリラ戦を継続して、生きて祖国に帰ったんだが、この人すごすぎない。次は企業に送られたソ連捕虜を見ていこう。彼らはグループ、ダイムラーなどの、多くの会社の工場などに送られ強制労働に従事した。大半は鉱山などの過酷で危険な職場だった。民間人からは隔離され、使い捨てとして消費されたんだ。ルール炭鉱だけで約3万人が死亡している。他にも農業や製造業に送られ、40万以上が亡くなっているんだ。民間企業も虐殺に手を貸していたのね。しかし、1944年のバグラチオン作戦をはじめとするソ連の大反攻で、ポーランドをはじめとするドイツ占領地はソ連に解放され始める。戦局悪化に伴い、東方生存権構想は放棄され、ドイツ軍は枯渇する人員を埋める必要が出た。ソ連捕虜にドイツ軍義勇兵として募集が始まった。どうせ収容所にしても餓死や処刑されるなら、義勇兵として志願した方がマシそうね。ウラソフ将軍が率いるロシア解放軍や、武装親衛隊の義勇兵として参加する捕虜もいた。彼らのことは、ロシア解放軍、アンドレイ、ウラソフ、って解説しているから、
気になる人は動画を見てね。ソ連軍がドイツ軍を駆逐して進めば進むほどに、ドイツ軍に参加しなかった捕虜や強制収容所は同志によって解放された。やっと過酷な捕虜生活も終わるのね。霊夢、独ソ戦は地獄なんだぜ。解放された捕虜は裏切り者でファシストの協力者とされた。精一杯抵抗して、地獄から生還したのにどうして、ソ連軍では第227号司令や大粛清による人民の敵摘発など、スターリンの猜疑心により捕虜は裏切り者として逮捕された。解放した前線部隊の兵士たちは手厚い看護を行ったが、少し回復した捕虜たちはベリア率いる NKVD に引き渡された。彼らは取り調べの後に半数は再徴兵され、罪落ちで清めるために懲罰大隊へと配属された。シトラフバットに登場した人たちは、こうして懲罰大隊に送られたのね。懲罰大隊はどんな任務を行っていたの？厳重に守られた陣地への突撃や死傷率の高いタンクデサント部隊、攻勢前の露払いとして使い捨てにされたんだ。また空軍兵士は撃墜され生還しても、ドイツ陣地上空なら捕虜になる確率は極めて高いが、その点は考慮されず解放後は懲罰兵士として、被弾率の高い後方銃座や危険な飛行区域を飛ばされた。シトルモビクの後ろに乗っている人はそんな立場だったなんて、特に厳しい地雷処理部隊は歩いて地雷を処理させられた。一般懲罰大隊の寿命が3週間と言われているのに対して、地雷処理部隊は1週間で戦死するありさまであった。あんなに辛い捕虜生活を乗り切って、次は祖国に使い捨てにされるなんて、多くの人が捕虜になったのよね。有名な人物とかはいなかったの？有名なソ連捕虜ではヤーコフ、ジュガシーリ中尉がいる。この人はどんな人物なの？この人物の父親はスターリンだったんだ。え、スターリンの息子が捕虜になったってこと？その通りだ。彼は病死した前妻との間の子で、スターリンからは疎まれており、常に冷淡に扱われていた。結婚した時もスターリンからは祝われず、自殺未遂を起こした際には、あいつは銃をまっすぐに撃つこともできんのか、と吐き捨てるほどに冷酷な扱いを受けていた。実の父親とは思えないひどい扱いね。電気技師として働いていたが、世界情勢が不穏になる37年に軍学校に入隊し、砲兵将校として独ソ戦に参戦するも包囲され捕虜となった。息子が捕虜になったという知らせを聞いたスターリンは、息子が自分を困らせるためにわざと敵に捕まった。と周囲に漏らしていた。疑心暗鬼もここに極まりって感じね。ドイツもスターリンの息子は利用価値があるとして特別待遇で扱っていたんだ。スターリングラードで捕虜となったパウルス元帥とヤーコフとの交換を提案した時は、中尉と元帥を交換するバカがどこにいるのかね。と吐き捨てた。逆にソ連側の捕虜となっていたヒトラーの親族である、レオ、ルドルフとの交換も拒否している。他の捕虜と同じく厳格に処理することを決定し、息子の妻は祖国への裏切り者の妻、して強制収容所に送られた。息子やその妻にもこの扱いはさすがね。次男のワシーリーが父の意向を使い好き勝手に、振る舞っている報告を聞いたスターリンは激怒し、お前はスターリンなんかじゃない。もちろん私も違う、スターリンとは個人ではない、ソビエトの権力そのものなのだ。と発言していることからも伺い知れるんだぜ。スターリンに見捨てられたことを知ったヤーコフは落ち込み、ある日突然鉄条網に向かって走り出しドイツ兵に射殺された。ヤーコフの死を聞いたスターリンは落ち込んで自室に塞ぎ込み、側近は自殺するのでは、と心配するほどだった。意外と息子に対する情はあったってことかしら。スターリンの性格はあまりにも複雑怪奇で難しいところなんだぜ。息子の処遇や他の捕虜たちの扱いを見てもわかるように、ソ連では大粛清やスターリンの猜疑心、盛況なドイツ軍との戦いにより人命軽視がはびこり、どれだけ損害を出しても、目標を達成すれば勝利、という考えになっているんだ。個人の事情なんて考慮しない、結果が全ての国なんだぜ。それにしてもあんまりよ。だが、戦争にも終わりは来るんだぜ。独ソ戦が終結し、懲罰大隊送りや人民の敵とされた人々は、祖国の勝利と自分の名誉回復を心から祝ったんだ。やっとこの地獄も終わって彼らも家に帰れるのね。第二次世界大戦はソビエトの勝利で終結したんだぜ。そして独裁者スターリンは戦後の大掃除を開始するんだ。
ものすごく嫌な予感がするわね。戦争を生き残った元捕虜150万が全員再調査されて、23万以上の元捕虜がファシストとしてソ連の強制収容所や裁判で処刑された。他にも33万の元捕虜が償いが不十分として強制収容所での労働10年から25年を宣告され、失意のうちに収容された。どうして戦争が終わったのにこんなひどいことをするの？スターリンの裏切り者を許さない性格は凄まじいもので、ゾビボルから脱出した英雄ペチェルスキーですら逮捕収容されている。あんなにすごい人なのにひどいわ。彼はゾビボルでの活躍が世界で知られていたので、逮捕に対して西側から抗議が殺到し、釈放され平穏な人生を歩むことはできたが、他の捕虜たちはそう幸運ではなく、強制収容所への収監や処刑が実行された。また、独ソ戦で荒れ果てたソビエト国土の復興には、死んでも惜しくない労働力は不可欠だったんだ。ドイツ軍捕虜や日本軍といった。数軸各国の捕虜もこの収容所に送られているんだ。いわゆる、シベリア抑留。なんだぜ、元捕虜の 90% は生き残ることができなかったんだぜ。あんまりよ、彼らに救いはないの。大粛清編でも解説したが、1953年にスターリンが死去したのが彼らの転機となった。ベリアが最初に大粛清の停止を行い、失脚後はフルシチョフが、非スターリン下の中で1955年に最後の元捕虜が解放されたんだ。逮捕された人たちは大丈夫なの？スターリン批判で逮捕された人たちは名誉回復されて家に帰ることができたんだ。よかった。やっと報われるのね。でも彼らを待っていたのは壮絶な体験で、肉体的、精神的な後遺症に悩まされたり、人民の敵の家族として処刑、自殺に追い込まれた家族の墓と対面したり、独ソ戦により完全に滅んだ故郷に行き、失意のうちに自殺したり、廃人同然となってしまったり、悲劇は続くこととなる。なんてことなの？救いはないの？戦争に救いはないんだぜ。特にこの世の地獄である独ソ戦には救いなんてないんだ。でも、こんなにもひどい扱いを受けた人が何百万人もいたなんて知らなかったわ。ドイツとソビエトという大国の間に、翻弄された人たちがいたということを知ってもらえたら幸いなんだ。ここからは投稿者の代理です。2017年に投稿した捕虜となったソビエト将兵の扱いのリメイクでした。独ソ戦に興味を持ち、調べる中で、彼らの境遇を知った時はショックを受けました。あまりにひどい仕打ちの中で懸命に生きた彼らを、少しでも多くの人に知ってもらえれば、という気持ちで当時制作しました。文章で見れば何万という数字でしかありませんが、彼ら一人一人に家族がいて、人生があったのに、こんなことはあまりにもおかしいと感じ、それを動画化しました。少しでもあなたの心に響いたら、ささやかながら彼らの慰めになるのではと思います。皆様が今回の動画で感じたことをコメントに残していただければ幸いです。動画内で紹介した人々の人数は歴史家の中でも意見が分かれている部分もあり、誤り、間違いがあるかもしれません。その場合は大変申し訳なく思います。リメイク前の捕虜となったソビエト将兵の扱い、皆様のご協力により66万再生、約2400コメント、2500高評価をいただいております。大変申し訳ありませんが、非公開とさせていただきます。これまで多くの再生、コメントをここでお礼を申し上げます。ありがとうございます。投稿者としてはこれほど嬉しいことはありません。皆様の応援で動画制作を続けることができたのは間違いありません。重ねてお礼申し上げます。次回作は、ドイツ軍捕虜たちの処遇、を計画しております。各国で扱いも異なり、長編となることが予想されます。いつになるかわかりませんが、気長にお待ちいただけたら幸いです。よろしければチャンネル登録や評価によって応援よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。